なんか磨かれる前が一番可愛いよねみたいな、なんかそういう、え先輩のリアクションで滑らされたみたいな感じだったんだけど。皆さんこんにちは、こんばんは。新庄美沙子と伊達あずみです。よろしくお願いします。お願いします。さて、台湾のお土産をご紹介してるんですが、今回はこちら、じゃん、おやつ。はい、前回ですね、お茶をご紹介したんですけども、それに合わせてちょっと買ってきたおやつを開けてみようかなと思います。まあ、それぞれ紹介しますと、うん、まずはこれはあの辛いピーナッツっす。これ辛いんだ。そう、めっちゃ辛い。もうマーラー辛い。うんうんうん、もう見た目辛そうじゃん。これはね、向こうで結構有名で、唐辛子と私のすごい好きな、うん、あの花山椒を、うん、こう一緒に和えたみたいな感じのピーナッツ。え、絶対うまいじゃん。そう、めっちゃうまいの。あとこれはね、普通に空港で売ってたベビースターラーメン。でも懐かしくない？こっちのキャラクター。キャラクターに種類があるのかな。そうだよ、今こいつ引退したんだよ。マジか。そう、ベビーちゃん、多分ベビーちゃんだったと思うけど。そうなんだ、スターちゃんは、うん、あ、こいつスターちゃん。あ、スターちゃんかな。ベビーにスターちゃんかな。この子引退したんだ。だから今ベビースターのパッケージこいつしかいないの。スターちゃん、スターラーメン、うん、そうかもしれない。これがこのちょっとチリフレーバーみたいな。昔ね、日本でも売ってた時期が、あ、ちょっと台湾のとは違うと思うんですけど、私それがすごい好きで、2人売ってたから、ああるんじゃんみたいな、じゃあ買ってみっか、思って買ってみたんですよね。これはですね、実は本当は麺の方で紹介 しなきゃいけない王子麺っていう、これも有名な、うん、台湾で有名なですね、袋麺なんですけど、これはこのままでも食べられる。日本で言うとチキンラーメンみたいな感じのやつで、これはまあお湯入れても食べられるけど、まあ、こんなままでも食べられる。さあ、こちらの3種開けていきましょう。開けてこう。から、はい、食べてみます。開けまーす、はい。ピーナッツの香りが、わー、あ、唐辛子入ってるわ。こんな感じですね。じゃーん。じゃあ、じゃあもうなんか、はい、つまみよ。つまみですね。うん、いただきまーす。うまっ。あ、でもいい辛さだね。うん。なんか、唐辛子辛い、なんかうわ辛みたいな感じなくて、うん、食べて、あ、辛いわみたいな、うん、味が美味しくない？おいしい、うん、なんか台湾のお菓子とかって五香粉って言って八角の香りがしたりとか、うんうんうん、味がするのが結構特徴的なんだけど、八角みたいな癖のある味じゃなくて、あ、めっちゃ汗かいてきた。これなんか山椒と ピリッとした、うん、あの唐辛子の味と、あとすごい旨味がある、うん、旨味がある。山椒っていうのはやっぱりすごい来る、うん、けど、うん、なんだろうね、美味しいな。なんかそこまでいないよね、うん、ちょっと味の濃いとこ、ね、もうなくなるじゃん。やっぱいいんだよ、食べて食べて、まだめちゃくちゃあるから美味しいね、うん、めっちゃ美味しい。これが唐辛子で、こっちが山椒です。伝わるこれ。食べ残しみたいね。これ以外のやつはなんか一緒に小魚入ってる、乾燥したネギが入ったやつとか、いろんなパターンが。ピーナッツと小魚も鉄板じゃん。ほう、そうで、このちょっと辛い感じがあって、うん、これもすごい美味しかった。美味しい、うん、これはね、確かスーパー、そのカルフールっていうスーパー行ったんですけど、確か50元しなかったかな。50元ってことは170円ぐらい。そうだね、170円、180円ぐらいかな、うんうん、そう、これ小分けにしたちっちゃい袋がいっぱい入ったやつとかもあって、あ、こういうとこだったら人に配ってとか、うん、ちょっとそのタイミングで食べたい時だけ食べるみたいなこともできたりするかもしれないですね。うん、確かにちっちゃい袋だったらこれはね、うん、だいぶばらまきに使えると思います、うん、お土産としては。おいしい、これおいしい、いいね、厳選台湾、よかった、これは良きです。よかった。これはね、卵じゃなくて王子麺なんですよ。そう、王子なんですよ、はい、これよく見るとね、黄色でさ、その字面だと完全に卵なんだけどさ、そう、卵かなと思い、王子なんじゃ。ここにプリーズって書いてるから、あ、王子でした。王子の地名、王子地名ですよ、それ。これはね、ちょっとじゃあ丸子を出してよ。ちょっとね、お、ちっちゃいのよ、小ぶりでしょ。ちっちゃい小ぶりで、しかもこれチキンラーメンみたいな感じだけど、こうやって別で袋がついてて、うん、でこれはこれだけで食べるし、うん、で食べて味薄いなって人はこれを砕いてここに入れて、さらにこれを振りかけてシャカシャカして食べるんだって。あのね、うん、タイのインスタントラーメンで、うん、まあまあっていうのがあるんだけど、それが、うん、そうやって食べるの。あ、そうなん
なんだ。そう、お湯とか沸かさないで、うん、そうおやつにしたいときはもう開ける前にもうガガガガガガってやっちゃって、うん、開けて、うん、そのこういうの、うん、取り出してさささって言って振る、うん、なるほど。そうでもまさにそういう感じだなと思った。じゃあこれだけ食べてみようか。これだけ食べてみようか、ん、はい、よし、じゃあじゃあいただきます。いただきます。麺、麺だね。うん、あ、日本の居酒屋ってさ、お通しですって言って、うん、揚げたパスタ出てくんじゃん。あー、うんうん、分かる分かる。じゃあこいつとかけてみようか。何味なんだろう、わかんない。おうじ味じゃない。え、これは何って聞かれたらちょっと形容しがたい形になってしまいましたね。うん、これは何ですか。一緒につまめばいいのかな。うん、だと思う。じゃあ食べます。いただきます。あ、ああ、ああ、意外としっかり味するね。うんうん、全然違うんだけど、うん、スナックになった一気に、うん、急にあんま台湾っぽくないね。味の素、味の素味はあるね。旨味あるよね。うん、うん、旨味がある。こっちはでもやっぱ完成された味だよね。うん、未完成のさ、なんか田舎娘ってなんか磨かれる前が一番可愛いよねみたいな、なんかそういう、え先輩のリアクションで滑らされたみたいな感じだったんだけど。自分でえって言ったじゃん。もう自分で言ったもん。普通のラーメンっぽく食べてみますか。うん、うん、食べてみましょう。器に麺を入れました。スープをシャーン入れちゃいます。ピタッとなるまでシャーン。こんなもんじゃん。あ、香りめっちゃいいわ。お茶漬けみ、うん、香りめっちゃよくない。あ、いい。もう優しそうな味が、バジルの香りがする、ね、でもこれちょっと硬くても私ありな気がするんだけど、ダメということで、はい、お湯を入れてみました。食べてみようぜ。はい、じゃあ先輩先どうぞ。どうも。言われ待ちみたいなっす。違う違う違う、なんかまだかなと思って、本当はもうちょっと多分柔らかくなってからがいいのかなと思ったんだけど。あ、どっちでも。いただきます。はい。ちょっと柔らかくてもいいかもしれない。そうね、そんな感じした。そうかなって思った。結構ね、バリバリにね、あの形残ってきた。もうちょっとかなって思った。なんかね、バリ方だった。あ、そっか。うん、白がシンプルで私好きだな、すごい。うん、うん、いや、すっごいシンプルなの、うん、台湾の人たちって日本のラーメンって汁全部の残しちゃうんだって。あ、え、そう。あの、しょっぱくて食べられないんだって。っていうの話を聞いてから、台湾のラーメン食べたら、確かに台湾のラーメンで汁全部飲めるなってぐらい結構繊細な、確かに、そう、だしの味が結構深くて、うんうんうん、でしょっぱみが結構薄いっていうか。そうかも、うん、だからね、私結構合うのよね、これ食べちゃうね、うん、これちなみにおじ麺は今さっきのサイズよりちっちゃいのがあって、うん、あ、ええ本当にそのまま食食べするためのものも売っているんですよ、うん、うまいです。これはどうも、この後も残っとるから。そう、ベビースターラーメンが残っとるからね。これが残っとるか。食べきったな。じゃあこれ。はい。はい、じゃあ最後ですね。ベビースターラーメン。はい。知らなかったな。ない。急に作曲が。作曲が始まった。ああ。見た目はマジ普通のベビースターラーメン。美味しい。うん、美味しい。辛くないよ。うん、全然辛くないね。台湾っぽい感じするかなと思ったらあんましないね。うん、やばい。思ったより濃くないよ。濃くない、全然。ちなみにこれ以外に同じような味で、うん、こっちのこのマーラーっぽい味のやつがコンビニに売ってて、それも買って食べたんですけど、それはもうちょっとその台湾風の、うん、どういうところが、やっぱ五香粉の八角の香りがしてみたいな、で、ホアジャン効いててみたいな。それは結構大きい袋でコンビニ限定で売ってたんですけど、飽きが来るというか。ああ、そうなんだ。そう、同じ味がずっと続くから。でもこれさ、そんなに主張がないからパクパクいっちゃうね。うん、あの、手と口が止まりません。うん、危険。でさっきさ、これモリモリ乗せてさ、うん、いや食えへんやろと思ったけど、もう食ってっからね。出したねって言って、うん、え、ないじゃん。もうないよ。ない、もうなくなっちゃう。びっくりした。うん、
すぐ食べた、うん、いやもう素晴らしい。6袋入って確か120元とかだったかな。うん、うん、これお土産のとこに売ってたからお土産価格でちょっと金額的には高いかもね。うん、これも美味しかったです、ね、美味しかったです、はい、美味しかった。いやこの3つね、うん、素晴らしい、よかった、うん、ちなみに先輩はこの中で一番お気に入りどれですか。これすごい今さ私言ってる途中だったよお気に入りぐらいに思ってたよこれですか、はい、これいいよね。うん、私もこれかな。なんか実家に持ってこうかなって思えるのはこれかもしれない。私はお酒が好きなので、うんうん、あ、そうです、主食がね、お酒だから主食がね、これいいね、好きだから、うん、まあ、お茶でもいいし、お酒でもいい、うんうんうん、そしたらさ、こう、なんだろう、あげる人のタイミングっていうか、うんうん、お酒が好きな人にもあげれるし、うんうん、そういうお茶とか、そういう普段からね、うん、ちょっとティータイムを楽しむよっていう人でも渡せるなと思って、うんうんうん、これはやっぱちょっとお世話になってる人とかね、うん、面白かったみたいな感じで、ちょっとあげるぐらい美味しい、うんうん、美味しかった美味しか、うん、お土産たくさんきっとあるんですけども、うん、こういう風にスーパーとかコンビニとかでパッと見つけて買ってみて食べるのもいかがでしょうか、うんうん、はい、ということでごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ちょっとキーが味の素合ってるかもうみんなにパーセルか